アルフィーの高見沢俊彦、68、が11日、東京、神田、明神で3作目となる小説、特撮家族の記者会見を開いた。ミュージシャンとして半世紀活動しているが、小説家として2018年にデビューしており、高見沢俊彦名義で執筆している。最新作では、過去2作の青春小説、恋愛小説とは違うテイストにしようと決めていた。神田明神を舞台に、自身がもともと大好きな特撮をテーマにしたホームコメディに仕上げた。出来栄えを聞かれると、面白いものができたんじゃないかと胸を張った。自宅に書斎はないという。音楽活動と並行して、あらゆるところで書いた。合間に曲も書かないといけないので。今はやっている大谷さんじゃないですけど、二刀流で頑張ってます。米大リーグの大谷翔平、エンゼルスの二刀流に引っ掛けてドヤ顔を見せた。小説家としての目標は、5作は書きたい。何か賞は欲しいですけど、大きな望みはせず、自分の作、品を出すことが先決かなと思ってますと謙虚だ。ザ・アルフィーは来年でデビュー50周年を迎え、自身は今月17日の誕生日で69歳になる。来年で古希ですから。バンドがどうなっていくのか楽しみだし、還暦を過ぎて咲く家になったので、それも楽しみと笑顔で話した。